常年司チャンネルニュースの虎がガオー、はい、始まりました。皆さん面白かったら高評価のボタン、そしてチャンネル登録ね、さらにコメント欄に感想など書いていただけると嬉しいです。あと内容気に入ったらね、ぜひね Thanks ボタンでご支援ください。よろしくお願いします。皆さんもうお分かりですよね、この格好ですからね。ウクライナ情勢についてちょっとお話をしたいんですが、日経新聞にね、なんか嫌な感じの記事が出てたんですよ。ヨーロッパ各国がね、ウクライナ支援の足並み乱れるみたいなね、内容の記事なんです。ちょっとねご紹介したいんですけど、ヘッドラインはですね、こんな風に書いてあります。ウクライナ580億円超支援で合意、パリで会議ということなんですが、記事ね、中身読むとこう書いてあります。ロシアのウクライナ侵攻をめぐり、欧州各国の足並みの乱れが目立ってきたと。フランスは13日ウクライナの越冬支援する国際会議をパリで開き、発電機の供給拡大など4億ユーロを超える支援実施で合意した。だがドイツのショルツ首相など主要国首脳は参加を見送ったと。今後のウクライナ支援に影を落としかねないということでね、ちょっと心配が出ていると。ゼレンスキー大統領はね、オンラインでね、発電機や食料が装甲車や防弾チョッキと同じく不可欠だというふうに述べて、緊急に少なくとも8億ユーロの資金が必要だというふうに訴えたそうです。これ日本から送れないですかね、マジでね。キッシーさ、増税に前のめりなのはいいんだけど、あなたが増税できるのもこの世の中が平和だからでしょ。平和っていうのはつまりこの国際秩序をみんなが守ってさ、自由で開かれたこの社会をね、武力による現状変更から守ってるわけで、ウクライナ今その最前線で戦ってくれてるわけですから、キッシーさ、もう増税とかいいから、どうせできねえんだから無理なんだから、もう増税やめてさ、ウクライナ支援ほんとマジでやってもらえないかなというふうに思います。このね記事によるとね、コロナ外務大臣っていうのがいるんですよ。フランスのね外務大臣コロナさんって人なんですけれども、彼がですね、支援総額10億ユーロに上ると発言したそうなんですが、詳細不明ということです。フランス外務省によると、会議には日本やアメリカを含む50カ国と20を超す国際機関が参加したと。ウクライナからはシュミハリ首相やゼレンスキー氏のオレナ夫人もね加わったということです。各国の支援額、やっぱアメリカが突出してるんですが、日本はねチャリーンですよ。グラフの下の方もこんなちょっとですね。なんでこれもうちょっとやってほしいなというふうに思います。とはいえですね、今ねこの電力不足の原因になってるロシアのね民間インフラに対する攻撃についてね、これを防ぐためにやっぱりねミサイル防空システムが必要なんですよ。地対空ミサイル必要なんですけど、アメリカはですねついにねパトリオットを出すということをね決めたそうです。ドイツにねもうパトリオット置いてあるんですけど、ここでウクライナ軍の訓練も始まるそうなので、ロシア軍ね今後はねおいそれとはこのねウクライナの民間インフラ攻撃するのは難しくなってくるかなと思います。本当はねイスラエルがねアイアンドームとか出してくれればいいんですけどね、イスラエルちょっとまだねアイアンドームの脅威には至ってないんですけど、あれは割と低い弾道で来るね、ドローンとかああいうのも結構効くはずなんで、パレスチナからねガザ地区とかからね撃ってくるロケット弾とかを撃ち落としてるシステムですけど、ああいったものも使ってですね、ウクライナもねこの民間インフラへの被害をね最小限に食い止めること大事かなと。ドイツがねパトリオット出す時にもね、もうヘタクソだいってギャグ言ったんですよ。ポーランドが出せっつってんのにドイツがいやーとかなんか言ってね、このねニュースをね伝えていた今日のねテレビの日本テレビかな、日テレニュース見たんですけど、パトリオット供与がロシアを刺激してみたいな、また左翼みたいなこと言ってんですよ。違うでしょって、民間インフラじゃやられっぱなしでいいんですかと、ウクライナの人はここへ陣でもいいんですかって話ですよ。これはやっぱね徹底的にね支援しなきゃいけないところです。だって別にさ、ロシアの民間人攻撃するわけじゃないから、飛んできたミサイル撃ち落とすだけでしょ、なんかそれも守っちゃいけねえのみたいなさ、わけわかんねえ話をすんなよというふうに思いますよね。日本からもねこういったね対空火器もしくは対空ミサイルシステム出せるといいんですけど、キッシーはねそこにはもう極めて消極的でね、増税には積極的ということで、別のね動画ねちょっと増税について上げようとは思ってますけれども、もうちょっとねこのね自由で開かれた社会を守ることの大事さね、このまさにね自民党のコアな支持者のね心をわしづかみにするような、そういうことキッシーにはやってほしいなと思ってるんですけどね。とはいえですね、戦場では今どうなってるかというとですね、これもねまた公開情報が出ております。これも日経新聞なんですけどね、ウクライナロシア制圧地域の5割超奪還、イギリス国防省分析ということで、半分取り返した。相場の世界ではね、半値戻しは前値戻しと言いますから、半分以上取り返したんだったらこれはね全部取り返せる可能性出てきたかなみたいな、ね、ふうに思います。この記事はねこう書いてあります。イギリス国防省は13日までにロシアが侵攻後に制圧した地域の 54% をウクライナが奪還したとの分析を発表した。ロシア軍はウクライナ東部南部での攻撃を続けているものの難航しており、ウクライナ軍による奪還作戦が進んでいると見られると。ロシアは今攻勢かけてますよ、バフムトとかねあの辺でね、相変わらず第一次大戦型の砲撃戦ガシガシやってますけど、そんなには進捗はしてないです。ものの数メートル進むのにもう多大なる犠牲を出してて、本当にもう死体の山みたいな状態になってるそうなんですけどね。それからねロイター通信の報道としてね、10ヶ月近い侵攻でロシアの砲弾の備蓄が底をつきつつあると、そういう報道が出ましたと。アメリカ政府高官の話として、40年以上前に作られた古い砲弾を使う可能性があるというふうに指摘したと。それからイランや北朝鮮からの外国の供給に頼らずに現在のペースで攻撃を続ければ2023年初めまでに砲弾を使い果たすという分析が出たそうです。これに関して
ましてはですね、我らがですね、渡辺元陸将ね、陸上自衛隊のね、東部方面総監で争われた渡辺元陸将もですね、ツイッターでこんなこと言ってます。ロシア軍の新規の弾薬供給は急速に逼迫しており、現在のペースでの攻撃を維持するなら来年初めまでしか持たない誤差が大きい、性能の劣る弾薬を使用せざるを得なくなるだろうとの指摘。ロシア軍が敗北する可能性がますます高くなってきた、冬季のウクライナ軍の大攻勢を期待するというふうに書かれております。元になったですね、ロイターの記事も一応ちょっと紹介しておきますね。 AFP 通信が伝えている記事なんですけれども、アメリカ軍のね、高官がこういう発言をしたということで伝えてます。12日の発言だそうですけど、ロシア軍はウクライナ侵攻に使用する最新の火砲弾薬やロケット弾を調達できなくなり、来年初めには信頼の低い古い弾薬に切り替える公算が大きいとの見方を示した。同高官は記者団に対し、ロシア軍の新規の弾薬供給は急速に逼迫しており、現在のペースで攻撃を維持するなら来年初めまでしか持たない公算が大きい、となれば性能の劣る弾薬を使用せざるを得なくなるだろうということで、具体的にはということでこう言ってますよ。装填後にちゃんと発射でき、着弾時に爆発するよう祈るしかないレベルの弾薬に頼ることになるというふうに説明したそうです。古い弾薬なんで装填して撃てないどころか、そのまま暴発して肛門痛めつけて周りの人も吹っ飛ばして終わりみたいな可能性もあるし、着弾しても爆発しない可能性っていうのもあるわけですよね。40年前に作ったほとんどメンテもしてないような砲弾ですから、こういうものが大量にあるというのはどういうことかというと、つまりね、戦争に備えて国家のリソースをぶっ込んでたわけですよ、ソ連時代はね。それで財政持たねえってことでやめたんですけど、やめた後にまだ作ってたストックもですね、そんな大した量がなかったわけですよ。なので旧ソ連時代のストックに頼らざるを得ないんですけど、それがだからひでえ状態で置かれているので厳しいのではないかということです。この件に関してね、渡辺さんがですね、意味軸も言われた、ロシア軍が敗北する可能性がますます高くなってきた、冬季のウクライナ軍大攻勢を期待するというこの発言についてね、実は ISW もですね、この件ね、ウクライナのレズニコフ国防大臣の発言を引いてですね、最新のレポートにね書いております。その部分だけちょっと抜粋して翻訳するとですね、ウクライナの国防相オレクシー・レズニコフは、固い凍結が機動戦を可能にした後、2022年から2023年の冬に反撃戦を継続するつもりだと述べたということです。これはもともと ISW がですね、冬になっても攻撃のベースは落ちないよということを言ってたんですけど、この評価を支持する内容だったということです。レズニコフ氏はですね、12月11日にウクライナは冬でなく春に反撃する可能性が高いというアメリカの国家情報官アブリル・ヘインズの予測について質問を受けたんですね。その時に、冬の間に地面が固まった後に反撃を再開するというふうに述べたと、春までは待たねえと言いましたと。レズニコフ氏はですね、以前12月6日にですね、ウクライナの反撃支援として砲弾、装甲車、戦車、戦闘機が必要だと述べていたということなので、冬季大攻勢はもう元々かける気だったみたいですね。 ISW も多分やるだろうって言ってたんですけど、ヘインズ国家情報長官は、いや春じゃねって言ってたんですけど、いやいや春じゃないです、もうすぐやりますと、凍ったらすぐ行きますというふうに言っているということです。アメリカのですね、政府高官の発言としてね、これ ISW が今引用してるんですけれども、こんな風に言ってます。この冬に反攻作戦を実施するウクライナの能力と意図についての評価を修正しつつある可能性があるというふうに言ってると。アメリカもね、春なんじゃないのとアメリカ政府も見てたんですが、いやこれ冬やるかもなっていう感じで、アメリカも今修正しつつあると。ボイスオブアメリカの国家安全保障特派員であるジェフ・セルディンさんという方がですね、アメリカのね、匿名の軍高官のね、話として12月12日にこんな話を伝えております。そのね、高官曰くですよ、我々はウクライナ人がこの冬の条件下でよく戦えることを知っていると。さらにですね、ヘインズ長官もね、12月3日にですね、ウクライナにとってさらなる反撃の機会を与える最適な時期を冬でなく春だと誤認していたというふうになんか発言したらしいんですよ。だからやっぱ冬でもいいんじゃねみたいな感じで、アメリカもちょっと分析変えようとしていると。 ISW は以前にウクライナがですね、冬を通して連続して作戦行動を実施しようとしているようだって評価してたんですけど、 ISW の評価の方が当たっていると。アメリカのですね、国防省よりも ISW の方が当たってたんじゃないかということです。それからね、イギリス国防省もね、ちょコメント出してるそうで、ロシアはまだおそらく占領された全てのウクライナの領土を支配そして保持することをね、目指しているというふうにイギリスの国防省ね、これは評価しているそうです。クレムリンはおそらくウクライナにおける最大主義的な目標を維持しているという ISW の評価を支持したと。 ISW も同じ見方ですよ。未だにプーチンはですね、オデーサまで含めてね、ウクライナもできれば全部取るつもり、無理でも隣接する4州ね、ヘルソンからね、ルハンシクに至るこのね、4つの州を全部ね、保持するつもりだというこの意図は変えていないので、相変わらず攻勢は続くだろう。ただしね、昨日私が動画で上げた通りですね、ロシア軍自体が相当なカウントダウン状態に今なっているので、果たしてこの攻勢どこまで続くか。さらにね、弾薬不足という情報までですね、交換情報で今これ出ちゃってますから、ロイターが報じているので、これほぼほぼ事実でしょうね。どうやって弾薬調達するのか、まさかチャイナが送ったりしないよねということで、アメリカがね、上から監視の目を光らせていることなんじゃないかなと。もしやったらチャイナ経済終わりますけどね、チャイナ経済もカウントダウンですから、もういろんなところカウントダウンで大変なんですということで、ウクライナの皆さんね、ぜひね、頑張ってほしいんで、日本からもね、援助してほしいね。増税いいからさ、ウクライナ援助しようよ、ちゃんとね。そんな
ふうに私は思っております。ということで今日の内容面白いなと思った人はぜひですね、高評価のボタンとチャンネル登録お願いします。最後にコメント欄に感想など書いていただきまして、内容気に入ったらね Thanks ボタンでご支援ください。よろしくお願いします。ガオー。